さあやっていきましょう。バイオハザード。あそこ進めねえんだ。しまった。忘れてた。R1 です。何がしたかったかって、あそこのところで横たわってるソルジャーさんを見かけるとさ、なんだっけ。その横に変電機があるから、それ先に取ってここも一気に明るくしようと思ってた。そうだった。リストタグがねえからできねえんだ。やばいやばい。くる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 。くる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 なんか願いが通じたかのようになんかもう脱力したね今完全にね。ふっておおふっと脱力した感じだったね。じゃあ続いて君、はい、おはよう。血のにじみ方がすごい面白いよね。普通はなったらなんとなくだけどさ、こう血がさ下にこう滴り落ちていかないのかなとかって思うけど、まあ撃たれたところがどんどん赤く染まっていくっていうところまでなんだろうね。おやすみ。もうここまで、ここまで多分、食い込むようにテレビ見に行ってるな。ブラウン管テレビだね。もうちょっとテレビに押し込んどいてあげよう。懐かしいな、98年ってブラウン管テレビだもんね。皆さん覚えてます？ブラウン管テレビみたいな、分厚い。おー、こんなところで、こんなところでイチャイチャされても。ねえ、栄養バランス取れてる？ちゃんと。VHS ね、VHS。うん、難しいな、テレビで巻いてね、見たいところをなかなかね、やって、あとキュッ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 って巻き戻しとかするときにさ、音ね、アンブレラカフェテリア、皆さんのお好みは何？アメリカとかに行くとさ、マクドとかその他のハンバーガー屋さんとかでもそうだったんだけど、ドリンク飲み放題なのね。ちょっとその日本のドリンクとかって、そのマクドとかだったら S サイズ100円とかでちょっと安かったりとかするけど、S サイズ100円ってね、せいぜいあれ入ってるの 150ml くらいだから損は損なんだけどね、結局ね。まあまあそんな細かい話は言い出して、そうでもね、ドリンクがまず多分ね、日本でいうとこの L サイズくらいのものがカップでポンと渡されて、おお好きなの入れてくれみたいになるんだよね。でしれっと2杯目3杯目って飲んでも何にも突っ込まれないから、アメリカってだからそういうところでの大盤振る舞い、まあ多少その日本よりも物価が高いってのはあるけど、そうね、日本だとさ、例えばですだけどテリヤキマックバーガーのセットが660円だっけ？まあ、クーポンを使えば550円とかだっけ？こいつ毎回驚かされるんだよね、びっくりした、もうほんと。痩せこけすぎだろうが、ほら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 。ほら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 。おき。おやすみ。生きてる？炎上してる？当たってないよね。生きてるね。右足そうはならんやろ、死んだところで。出る可能性が、ね、あるからね。そう660円だけど向こうだったら15ドルとかするから3倍くらいになるのかな。うん、その代わりやっぱサイズもね、アメリカンサイズってでかいからね、向こうの方はね。ここすごい、その銃撃の跡とかがあるけど、ここで誰が暴走したんだろうな、あいつなのかな。で封印しといて、てかそもそもここのシャッターがなんで降りたのかっていう話だよね。ここちょっと来たいけど、まあ一旦ね、仕方ないよね。戻るしかない。で、ここら辺のゾンビが何かしら復活してたとしたら、もう絶叫、発狂、ワンダフォーっていう感じなんだけど、そんなことはないと思うから、まあじゃあこのまま戻りましょう。で、ここ一旦明るくして、次パート進んで、次のステージっていうか、次のエリアか、に進んだら、一旦終わりっていうところかな。はい。これこれ。これだよ、これこれ。バーキンさん、我々と来てもらいたい。よし。ジーウィルスはウェストリアか。よし。ウェストバージニア。マウンテンママ。テイクミーホーム。カントリーロー。
だったらいいんだけどな。こいつらいつおしっこしてるんだろうな。風呂入れないのは仕方ないとしてもさ、やっぱり水を水分を取ってなかったとしてもね、特にそのどっかの誰かさん、あれだよね、彼女に振られたショックで酒に入り浸って、で寝坊して出勤遅れてきてるわけだから、アルコールがめちゃめちゃまだ溜まってるはずなんだけど、それでもおしっこ出ない？大丈夫？ほんと？へい。じゃあこれでハメハメしましょう。ハメハメハーハメハメハー、ゾンビがハメられてるよね。ほい、いらっしゃいませ、リー博士。まあ、リーって顔してるよ君は。うん、起きなくていいよ、もう永遠の眠りにつくがいいさ。天才なんだろ、天才は睡眠時間長いよ。確かアインシュタインでも相当寝てる時間がなかったはず。1日10時間とかそのくらい寝てるんじゃなかったっけ。だからショートスリーパーっていう人たちもいる一方で、まあ、ロングスリーパーっていうね人たちもいますからね。さあ、じゃあこれで戻っていきましょう。ここ明るくしたからね、ここのカフェテリアでもなんかその新しくできることとか手に入るものとかがあったら面白いんだけどな。まあ、そこら辺の仕込みまでやってたらカプコンさ、仕事が追いつかなくてどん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 あの後ろ倒しになってっちゃうからね、納期がね。さあ、じゃあ次進んでいきましょう。あんまり経ってないけどな。でも次進めていくってなったらまた多分ちょっと時間が長いことになっちゃうから、一旦そうだな。さすがに10分ないパートはきつい。まあ、ちょっとごめんなさいね、ちょっとあの録画の都合もあるから、次進ませていったら一旦ここで区切らせてもらおうかなと思います。はい、あ、ちょちょ、行き過ぎですね。違うんだ、イースバジーニャーじゃないで、ウェスバジーニャーに行きたいんだけど、まあ手順踏んでいかないといけないですからね。はい、ピーピー、どうしようかな。ちょっと短いんだけど、次これ進んでいったとしたらまあまあちょっと長くなる予感がするんで、一旦ごめんなさいと、ここで区切らせてもらおうと思います。ちょっとアイテム整理してね、あの次回パートの準備だけして、終わっておきたいというふうに思います。はい、ここら辺はいらない。火炎放射器はいるから、やつら燃やし尽くしとかないといけないからね。このあたりかな、大きい。そしたらね、ぜひね、あのチャンネル登録ボタンとね、グッドボタン押していただけたら嬉しいです。なんかこんなことを喋ってほしいとかね、なんかあのいつも僕雑談が下手なんで、なんかトークテーマとか与えていただけるとね、言葉がペラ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 出てくるのと、あとまあ熱が入ればね、ものすごい早口になるんで、そこは、まあ、あのお聞き逃しなくお願いできたらと思います。ということでね、本日の動画短いですけれども以上とさせていただきます。ん、何もないよね、何もなさそうだね。はい、じゃあね、次回パートでまたお会いいたしましょう。お疲れ様、モルヒネかな。バイバイ。